はい、ということで今日もお届け青春バズの高田です。それです。せいです。イエーイ。はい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 。そや。何が言いたいんや。言いたいことあって呼び出言いしたたいことあってやろ。しゃー最初の方の動画なんですけど、そう効果音ジェスチャーシートゲームっていうやつをこの2人がやってたんですけど、しゃー俺もやりたい今度は3人でやると。そう対決系ですね。1人が出題者、で2人が対決。2人が早押しで答えていく。それでどれだけ答えた人が多いか、当たったら1ポイント、一番ポイント高かったら勝ち、一番少なかった人には罰ゲームですよ。あんねや。ということでゴーイ。はい、ということでいいよ。イエイじゃあこっちが最初の一文字。あどういうこと？なんか最初のほらしりとりのリとかそんな感じ。あオーバースのズでズーからですおーいいよやっとらんけ。じゃあ3人で効果音ジェスチャーシートゲームスタート。ズーやろ。いつもしりとりやったら出んねんね。それが体で表すからこうなの。効果を言ってくれへんしてるからオッケーオッケー。ぐちゃはいズッキーニジャンプわかる。うりわーわあはいズコあー。そう。なんだっけズコウあいくでいいよ。ゆるゆるウツボ海ヘビゆるウーバールーバーよろよろよろするあつるつるよろうなぎがそうあーむずいな。ギリ普通にしりとりしたら出てんけどな。俺の話聞け。あ、できた面白くなっていい？はい牛乳牛乳牛乳正解運転効果音なかったねあいついくねお前寝てる？お前何受け狙いやん。やめてよそんな恥ずかしいことよいい？これまたお前のあ、稲葉だ。正解いきます。はい。はいはい、赤丸。じゃあアイコス水晶マリ効果音出てないよ。あいくではいジャポンボケてるやろ。ボケてるジャポンおおリトマス紙。正解よっしゃー、俺うまいかもしれない。交換ははいはい、シマウマ俺のが返ってるから。じゃあしゃあないはいマントくれカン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 はいはいトンカチ。正解しゃいなんではい交換は地球。じゃあチーナチンうん揺れてる。チーナランマうんーランマランマ2分の1。ーモランマはいーモランマー正解。はいマニキュア
まあ一文字しか言ってない塗りプーがもう5回正解したから5勝ちでいいんじゃんもうあじゃあこれで勝った方が勝ちなの倒したあ行くでいいよはいはいって言ってから当ててなはいアイドルはいはい嵐ちゃん何そこでこへーせっせーはいはいアイコちゃんはいこれなんちゃんこっちじゃないこっちはせーキャあーこの最近あれしたはいそしてああはいはい安室奈美恵安室奈美恵ちゃん惜しいこっちがそれキャーかわいいふふはいはい安室奈美恵のファンそのことをはいはいアミちゃんあはいはい安室正解よいしょ